自重の足トレではでかくなれないと皆さん思っていませんか？それは間違いですね。やり方次第では可能ですよ。スクワット300キロ立つことができる僕でも足ガクガクになるまで追い込む自重の足トレがあります。今日は家で行えるスクワットの紹介とその無限大の、可能性に関してお話ししていきます。前回の動画では家で行う腕立て伏せの可能性に関してお話ししました。僕はもともと自重トレーニング出身でバーベル握る前は腕立て伏せを家でやりまくって、体の基礎土台を作っていたって話をしましたね。今回はキングオブエクササイズであるスクワットの紹介です。スクワットといっても一般的な屈伸運動っぽい動き以外にも何種類かパターンがあります。今回紹介するのはジャンピングランジとシッシースクワット、この2つを紹介していきます。シッシースクワットのやり方をざっくりとお話しします。これは唯一と言っていいほど四頭筋のストレッチ種目です。体を極端に反らせるので両手に体を支える壁だったり柱があるところで行うようにしてください。もしジムで行うのでしたらパワーラックだったりスミスマシンの中、あとはハックスクワットのマシンで行うことも、いいでしょうね。一つ目に体を支える柱の真横に立ちます。パワーラックだったりスミスマシンの中だったらバーベルを掴むのも全然ありですね。2つ目に手で支えながらつま先立ちになり、上体を後ろに反らしながらしゃがんでいきます。3つ目にこれ以上しゃがめないところまで体勢を落としたら一気に体を起こしましょう。これで1レップです。これがスクワットのやり方ですね。僕はいつも20回を目安に行っています。意識していることは立ち上がった時に膝を伸ばしきるのではなく伸びきる前にまたしゃがみ始めることです。常に足の筋肉が張って緊張し続けていることを意識してください。シッシースクワットとジャンピングランジは家で行う自重トレーニングの中では特に強度が高い部類になります。皆さんボリューミーでセクシーな下半身欲しいですよね。でもジムに行くのが億劫という方に向けて今日は家でできる高強度な足の自重トレーニングを紹介しています。ぜひ家事の合間だったりプロに入る前に一汗かいてみてください。次にジャンピングランジなんですけど、見ての通りぴょんぴょん跳ねているようにしか見えないかもしれませんが、胸を張って腰を立てて着地と同時に体勢を深く下ろします。足の広げる幅は広すぎては足の筋肉に効きづらいので狭すぎず広すぎずを意識して後ろ足の膝が床につく直前まで体勢を深く下ろしてください。この種目で鍛えられる部位はハムストリングスとお尻です。四頭筋というよりかはハムストリング、お尻、ジャンプしてその重力を利用して下半身を鍛えます。はじめの一歩っていうボクシング漫画に影響されて高校時代に僕がジム通い始めた時、足トレの締めにこの種目をめちゃくちゃやり込んでいました。懐かしいですね。足のトレーニングは基本的に屈伸運動のように膝を曲げて行う種目が多いんですが、しゃがむ深さも細かく分けると呼び方が変わってクォーター、ハーフ、パラレル、フルボトムと分けられます。深さによって運動の強度や使われる筋肉が変わってきて無理のない範囲でしゃがんでやってくださいと言いたいところなんですが、だがしかし関係ありません。深くしゃがめばしゃがむほど正義で偉いんです。グレートなんですよ。足は体の中でも特に大きい筋肉です。スクワットをして足を鍛えることによって代謝が上がって、正常時よりも多くのカロリーを消費するようになって脂肪が増えにくくなると言われています。足がでかくなると下半身にボリュームが出るのでファッションの幅も大幅に広がります。これは足だけの話ではありません。スキニーパンツなんかもよりセクシーに履きこなすことができるでしょうね。僕もスキニーパンツよく履きます。女性だったら、スキニーパンツ、水着、スカート、あとはチャイナドレスなんかも難なく履きこなせるようになるでしょうね。僕もプリケツ効果なのか、この前新宿2丁目でたこ焼き食ってたらナンパされました。断ったんですけどね。別荘2軒あるんだけどって言って金持ち自慢してきたんで、そんなの興味ないしって怒られておきました。スクワットもしていないくせに、みんなモテないって嘆いてんの何なんだろうなっていうとバカバカしく思っちゃいますね。なんだろうって。まったく。じゃあね。